何やってるんだお前は。まったく胡蝶ったら、いつまでも寝てるといたずらしちゃうぞ。ちょ、待って。あさぎちゃん、胡蝶くん起きたかな。なぎさ、ひめらぎ、どうぞごゆっくり。あ、ゆきなちゃん、もう、この私より起きるのが遅いだなんて、たるんでるわね。自撮りが欲しい。なんで呼ばいに来たわ。朝だよ今。では始めましょうか。さあ早く私と接続。ああ、ミア、ほら朝だよ、起きて。うん、あと5分じゃなくて。たらお風呂入れてくるからちょっと待ってて。ダメ。あれ、いないの？どこ行ったのよ。なんだよもう、これ洗濯済みじゃないわよね。おい、まさか。ドーン。ユージ君、いつから？かなり前から。寝ちゃうの？ああ、お前も好きにしろ。女の作った味噌汁が飲みたい。エスト、お前またフィアナ、何してんだ。審議員の姫巫女は精霊を楽しませるいろいろな技を知っているのよ。お前一体何を。冗談よ、姫巫女のカムイを分け与える。なんだもう一つの願いって。秘密よ。なんで同じ布団に。今日も潜り込んできやがったか。ごめん、ララ。でも間に合わしいんだよ。姫、エッド、何やってんだ。しかも裸で。それは遥太古に定められし因果、天界より前よりし聖なる竜の生まれ変わりが。いいから理由を言え。私初めてだった。すぎるわ。じゃあギュッとして。おい！